栄翔は突如曹操領へ南下し、呂布が所持していた弾薬を奪い取ります。妖魔の軍勢を恐れ、多くの拠点が栄翔に下りました。曹操は劉備らの助けを失うなど圧倒的劣勢に陥りますが、彼の小生は輝きを失っていませんでした。曹操、劉備、そして孫策は将兵たちを鼓舞し、存亡をかけた反撃に打って出ます。彼ら3人のこの3つの星はね、決して落ちることはない。これまでの輝きとはね、またひときわ違うから。本物の輝き、時代を作る輝きです。ちなみに赤いのは俺ですね、俺です。そうか、ここから炎章を倒すのか。まあ炎章もやはり力を失っていたからな。そこを弾薬に頼る。炎章軍に奪われました。白馬に向かった先人が敵の大将顔料文集により、顔料文集、百聞のそれがしに御工場に報いる機会をお与えくだされ、敵将を討ち取ってご覧に入れる。兵はいくらいる？一人のみ。いや、それはやめよ。所望いたす。1万5000枚いこう。1万5000。炎章は手強い。いや、3万。3万いこう、3万。2人バカだろ。かん、バカか。2人でどうにかなる相手じゃねえだろ。天の星は今誰を示しておる？この戦が終われば明らかになりましょう。お、孫策。この白馬は渡河の要所の一つ、制すれば敵の増援を抑えられますね。その通り。劣勢を覆すために曹操は死力を尽くすだろう。待って、孫策ってどこで浮津にやられるんだ？親父を殺した奴を見つけ出すぞ。ダメだこれ、そういうことか。曹操軍白馬に到来。俺、孫策と戦うのか。曹操の首は、はっ、全力を挙げて。遅い。変わったな炎章。力が足りんとは言わせるぞ。浮津、浮津め。うん、どうした？え、カン、早く兄者を救いに行きたい一心ですかね。悪いけど俺は伏線城行くから。伏線城そんな増えてないんだけど。邪法の伝道、呂布亡き後浮津による悪行は徐々に世に知れ渡った。彼の存在は人々を恐怖させる一方、邪法に手を染める術師にとっては戦争の的となり、その言動を模倣しようとする術師さえ現れ始めていた。危険ですね、それは。その他、うわ、最悪でしょ。これ、あれじゃん。多分、妖魔ラッシュだ。で、術解放ですね、多分。これ行かなきゃいけないやつじゃん。まあ、しんどいクエストは今のうちにやっちゃいましょう。え？これ、交渉と怠慢じゃね？なら望むところだよ。よかった。よかった、多分そうだ。望むところですよ。あなたの覚悟、しかと受け取った。ぽいね。よし、一番楽しいじゃん。バフマシマシでいくよ、容赦なく。いきます。やっぱり交渉だ。ってことは、これで The End of the World だよね。あ、やべ、なかなかやるね。さすが交渉、さすがだ。だが俺は容赦しないぞ。はい、無駄。やばい、戦術で炎強っ。え、まあ確かに舐めてたとはいえ、やばすぎでしょ。お互い本気でいきましょう。剣道将来。まか、うわ、やべ。呂布を受け継いでやがる。はい。おら、カウンター無駄。はい、無駄。すべてを掌握。さあ、どうする、交渉。これが俺の強さだ。カウンターで打たせる。うわ、読み沼、ドトン読み沼、そして雷。
何属性使うんだこれ。厄介すぎこれ。強いぞこれ。高所こんなに強いのか。はい無駄。バケモン、バケモンですこれ。ガチバケモンです。だがしかし、はいこれで、はいオッケー。これは確定っぽいな、このムーブは。ダダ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 ダン。カウンター打たせれば勝ちっす。これで、これカウンター打たせれば勝ち。で俺は逃げ回る。つまりそういうことです。逃げて逃げて。やべ、なんかバフかけてるよ。あっち、ダダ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 ンと。いて、いて、危ない危ない危ない。これでカウンター取って、はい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 、いける。やっぱりこれなんだよ、高等の虎なんだよ。いける、間に合うっす、間に合った。はい余裕、ザッシュと。戦いを楽しんでやがる。これが両夫の知恵。おっと無駄。やべ、俺より上位の戦術使ってきてんな。やるな。これは突っ込みます。いける。やべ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 、死ぬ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 、一旦死ぬ一旦死ぬ。読み沼、これを弾いて突っ込め。うわ突っ込みきれない、やばい。読み沼やべえ、うわ直爆、やばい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 。こいせ竜報告されんぞこれは。おれ、はいザン、よし引き攻め、容赦なし、情け容赦なしだ。交渉これでいいだろう。これは君の望んだ戦いだ。戦いとは残酷なもんなんだよ。やべ、あぶね。そして終わり、もう終わりだよ。交渉、君は十分強かった、十分強い。だが俺はそれ以上の開演となる。ちょっと待って、マジ怖え、マジ怖えんだけど、何やってくるかわからん。危なすぎるじゃん、読み沼に氷の湖。はいオッケー。やばいやばいやばい、危ねえ。はい勝ち、オッケー。よく耐えた今、よく耐えた。やべえ、めっちゃ強かった。めちゃくちゃ強いよ。いや、その強さ、普段から出してくれ。そうだよ、本当に。しっかり耐えた、今。いや、お互い血まみれで、なんだこれは。新しい愛の形。マジ、これまで戦った曹操、劉備、趙雲、全員雑魚。最強疑惑ある。NPC 最強疑惑ある。お、推奨レベル達したね。まあ、それはいいとして、邪法の殿堂いっちゃいましょう。高所呼ぼうぜ。高所、これ誰で相性いいの？劉備と長領だ。長領呼んだことないし、長領、向かおう。雑魚狩りの時間だ。足りないんですよ、ちょっと。足りないもの、あ、終わった。では、第6節行きましょう。これ、結構、幅的に7、8あたり、ちょうどいいんじゃね？もう終盤だね。きっと河北の援軍が突如大軍勢の南下を開始した。地平線を覆うかのごとき圧倒的な軍勢の前に、甲賀沿岸の曹操軍の拠点は次々と奪われていく。無数の妖魔を率いる炎将軍に対し、圧倒的劣勢に追い込まれた曹操軍は万人敵と呼ばれた客将たちの力を借り、起死回生の打開を期すと。文集と顔料の話でできたから、これしかも関羽と一緒だし、二人潰す感じですね。文集と顔料は多分、なんか、闇霊みたいに出てくるんでしょ。潰そう。まあ、奴ら今イケイケだからね。でもそのイケイケを関羽がぶった切るっていうね。一緒に切り捨てたいですね。行きましょう。やっぱ明るい戦場が一番よ。ダーク三国志だからってね、別に全部暗くする必要ないから、全部なんか赤くなったり紫になったり、もうそんな、おっと。この世にすでに兄じゃなければ。え？それがしは死を選ぶしかない。桃園の誓いか。逆に俺との誓いにしてくんない？そう。
リュービーは大丈夫さ。これリュービー大丈夫本当に。ここでいなくなる怪しいんだけど。まあ、リュービーが、変なことすることは 100% ないってわかるんですけど、カコートンがさ、妖魔化して、結局戻ってきたっていう、ちょっと一例があるから、ってことはさ、死ぬはずじゃない武将も、一旦妖魔化していいですみたいな感じに今なってんだよ。それがちょっと怖い。俺ここで呂布の装備揃えたいな。できたら。俺呂布装備揃ったら、能力値火鍛えますね。今んとこ土と金、あと水は鍛えてるから、唯一鍛えてないのが、家督なんですよ。なんか俺見向きもしてないけど、呂布さんがいるならワンチャン、ちょっとね、やりたいっすよ。強化したい身はある。パン、パン、パン、パン。おー、ナイス!いただきます。オッケー。そして置き攻め。はい、最強。で、ここでカーン回復。この状況で気づかないか。お前、鈍いな。もうタッチしたじゃん、今。そこまで行ったら気づこうよ。こういう雑魚相手はもう武器、武器連打。武器とか最初もう使うのもしんどかったのに、全然使わなかったのに、今じゃ当たり前に使ってる。オッケー、軍旗。まず一つ。お、ワンコーと鎧か。足持ってたっけ俺。お、上上。上上来た、上上。これ最大強化じゃね?ダメじゃん。これ癖になってるわ。仮に呂布になってしまったらこれ使えなくなるんだよな。どうするよ俺。もう戦えないかもしれん。ウォーロン・フォールン・ダイナスティできなくなっちゃう。こと対、おっと用心してね。こと対 NPC に関して言えばもう最強クラスだからね。ちょっと霧がかかるのはもう、妖魔ですね。妖魔ゾーン来たわ、妖魔ゾーン。妖魔じゃねえ。だいぶ異様だけどね、これ。これで気づかれないって異様すぎるよ。もはやおかしい。異常と言っても。いいレベル。2、3、4、5。ファジー、オッケー。うまくないファジー。パーフェクトファジー。1、2、3、4、5。ここ。で、ここで一回弾いて待つと。両対応。両対応並びに全対応。おお、成果。成果は回復量ですね。なんだこれ。やばいのいる。開けない方がよかった?でも開けちゃったよ。もう扉開かれた。扉を、あ、ショートカットだ。曹操軍兵卒の手記。軍勢の中に妖魔がいる。あの会長に多くの仲間が殺された。会長ってあいつか。あの鳥だね。それとも今回のボス。今回のボスは武将だとしたら文集顔料勘一緒だし、お予想してます。妖魔だとしたらもちろん分かりません。ボン、落ち着いてます。おお、暴虐覇者の頭6。ふさわしいっすか?暴虐、ふさわしいっすか?許されざるステップですよ、これ。よいしょ。これで裏取りはもうやってるでしょ。もはや。おれー!はい、ここ。ダダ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 ン。絶脈。鮮やかですね。よし、軍旗。まあ、順調でしょう。さすがにそろそろレベル上げさせてください。ひたすら。え ?80、あ、80レベル到達って80レベル超えられるのか。なんだ、マックス80かと思ってちょっと不安だったんだけど、よかったね。やっべ。中ボスであることを願う。さすがに。さすがに中ボス願う。うわ、来た。なんだ?撃ち取った?元人かこれ。こんな妖魔見たことない。やべえ。いや、絶対元将軍だろ、これ。確実に。しかも2対1か、これ。うわ、最悪、ここきつそう。おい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 。ダブルはやばいって。お前ら文集顔料か、まさか。うわ、文集顔料だ。なにこれ。なんか、武器になってる。でも全然低いな。中ボスですね。
何これ。あ、なんか一体ボスでは。はい、よいしょ。これで一発近づいて、はい、食らって食らって食らって食らわないで、はい、絶脈。よし、じゃあ俺は文集だな、文集をやるよ。はい、ドン。はい、弾け弾け。お前本当に妖魔になってよかったのか。野心はどこ行った。よし、タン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 、見て、回復来い。いいハンマー持ってんな、文集。これは弱い。1 2 3、はい、 OK。 タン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 で、これで絶脈してと、あとちょっと、あとちょっとは削り取って終わりです。はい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 。さあ次は残すはお前だけだな。ほいほいっとね、とりあえず投げておいて。ミスった。まあここはパワーで余力で押し切る。なんかほっといたらさ、復活とかしかねないから、ほらマジ、もう全部予想当たったんだけど、今完全に予想当たったわ。しかもこれ厄介だな、これ。ってことは同時に倒すってことはありえそうだな。おい、とりあえず絶脈。ああ倒しちゃった。で分子一気にいくぞ、分子一気に叩きます。こんなのいける。よし、オッケー、虫の息だ。このままいけば倒せる。オッケー、顔料分子ここで来るか。お前たちあやかしに落ちたか。さすがカウだ。見事よ。ってことはこの先があるな。え、文長よ、今は春、旅に出るには良き季節よな。お、劉備たちを探しに行けと。遠心にはかつて青龍が天より舞い降り人に囚われたという伝承があるらしい。まさか兄者がそこに。その伝承の地を訪ねる旅というのも一興であろう。ああ、関戸は呂布の、呂布の残した関戸は生きておったか。千里の旅にはうってつけ、しかし主を選ぶ馬です。飼うなら悪いわ。選別を与えねばなるまい。この関羽、必ずやご恩に報いましょうぞ。え、これ待って、この戦場終わり。遠心の砦は妖魔の巣窟とも聞く。運長を助けてやってくれ。マジか。え、終わり、この戦場。何も回収してないよ。いや、まだ続いてる、地続きかもしれん。張飛、駅徳。いや、なんかおかしいぞ。生きていたか。様子がおかしい。早々に繋がりしやがって。俺が兄貴を探してないで。てめえは。待て駅徳、その兄者の居場所が分かったのだ。適当なこと抜かしてんじゃねえぞ。割って入った。嘘はつかぬ。この青龍円月刀にかけて。
なんだこいつ。そう来られちゃうしゃねえ。義兄弟ずらしてやがる俺。で、これ戦場終わりじゃないよね多分。あ、やっぱり。よかった。龍兄の居場所ってのは。え、でもさ、俺ちょっと、いや、もうちょい探索したかったな。馬に乗る？乗れるんすか？ドン。乗れるんすか？マジっすか？あ、馬に乗るで戻る？もしかして。あー。探索し直せるわ。よかったです。あっち側見てねえんだよ。こっち側。見るもある？あ、これ、見るも、あ、よかった、あったあった。顔料の手記。ここで見られたんか。もう今作では分子なんて面してやがる。死残血が。まあ筆頭大将としてのプライドがね、あの浮津が急にこう入り込んできたけどね、それを許さなかったと。多分探索あんまねえな。行こう。ん？ここは？まがまがしいな。マジ、妖魔しかいないだろう。やべ、なんかやべえ卵みたいなのがある。眉がある。またこれか。やりづれえな。ジョージョボン。誰も動かねえ。生まれたよ。弱いよ。生まれたのに弱いよ。すげえ弱いよ、あれ。先に撃ち抜いた方がよかったかな。来たー。揃った、呂布。一応揃ったということを認識しておこう。どうする？どうする、兄弟。思ったほど、やばくねえ。思ってる3倍ぐらいやばくないわ。うわ、なんか、やばい、眉だらけ。雷神じゃん。雑魚の雷神さんじゃん。ま、やべ、コスアップここできた。最高。はい。オッケー。雷神さんは、すっごい弱いっす。俺が、保証するから。すげえ弱い。多分ね、これで終わりだから。で、一応、青龍、アスカラングレーして、で、さらに回復領域を展開。何もわかんねえ。何も見えないよ。何も見えないけど、多分終わる。いって。これで終わりです。はい、1エンド。まあ、雷神さんちょっとね、鍛え方が足りん。ぬるいっす。そして、なんか侵入来たな。そこか。3対1でやれるとでも。よし。まあ、もう NPC の時点でこれ、ジエンドですね。はい。で、はい、ダダダダダダダ、追いかけて届けるよと。一応受けに回って。やばい、やばいやばいやばい。張飛さん、ちょっと、張り切りすぎ。俺の番だって。武勲。さて、この陣を突破したら、なんかもう果てだな。あそこか。嫌な予感はするよな、ちょっと。まあ申し訳ないけど、ここは俺に行かせてくれないか。すまんね。でもこんだけ劉備劉備言ってるから劉備か。劉備が書こうとみたいな感じで、強制的にあやかしにされて、で、桃園の近い絆で、元に戻る。よし。シナリオは見えたな。大体シナリオは見えた。劉備が青龍だな。ってことは木。木に対しては、金か。金が弱点か。金のエンチャント持ってっか。エンチャントよりこれ毒沼じゃねえか。ここに来て生きるか。まあありそうだね。ちょっとかなり癖のある構成になりましたけど。絶対面白いよ、これ。まあ頼む。あとは相手が当たりであれば、ハマるかもしれん。無様なものだな。捕まってる。炎症。頼みとする義兄弟はどこにいる？ここにいるよ。お主の味方は？ここにいる。うわ、ほら。始まったよ。分かったろ。絆など何の役にも立たぬ。それでも私は信じる、兄弟を。兄貴！信じる者がいる存在と、誰も信じられなくなった炎症。てめえ、ふざけたことしやがって！皆絆に縛られて。滅ぶがいい！いやー、やっぱり。兄ちゃん。運長、生きとく。私に構わず、逃げよう。
青龍。龍が落ちる。なんということだ。まがまがしい。龍神。二刀使い。早そう。ちょ、なもしごめん。これ。やばいやばいやばい。いやー、総告されちゃう。ほら。五行。五行総告。いいね。総告してるのいいね。いいよ。めっちゃいい感じだね、これ。めちゃくちゃ弾けてないか、これ。いや、マジで。これかなり相性いいぞ。防御壁。はい。はい。いや、全然攻め込めないっす。ただ、ここで行かせていただきます。回復。はいはい。さっきのガードはなんだ？待て待て待て。はい。ちょ、全然やれることが。はいはい。はい。からの。はい。ダメだ。全然規制が溜まってないから。全然行かせない。ちゃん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 。あっちゃあっちゃあっちゃ。いけ。かあ、ダメだ。危ねえ。規制たまらんすぎ。くあ。ダメだ。ダメだ。完璧待ちすぎ。おいおい、どっかで見たことある。いや、各所、いろんなとこで見たことありすぎて、よくわかんない。ちょっと一旦これ、青龍、アスカラングレー。あ、落ちた。地に落ちたな。これね、もう、これはガードでやるしかないな。規制転撃。規制転撃じゃん、家計転撃。はい、OK。うわぁ、これ3発ちゃんと1発目を相殺して、3発目、弾かないとダメだ。1、2、なんか、え、そっち見ちゃってる？これはいただきます。ダンダン。そして一発、まず一発で、ほらバフをかける。ある方バフかけて、で待ちます。待機。これ美味しい。よし、どうだ。五行総国弱点だろ。はい、超えられんのか劉備。超えられんのか劉備。毒のトゲを。意外と超えられない説。意外と超えられない説ある。危ない危ない危ない。ほら、はいはい、一発待ち。はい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 。ほら来てみろ、罠だぜこれさ。マジで効きまくってる。よし、効きまくってますよこれ。毒のトゲ効きまくってますよ。劉備さん、劉備に効いてる。めちゃくちゃ効いてる。はいはい。これがマジで、これトゲやばいんだけど。これ相性良すぎる。あ、いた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 。しっかり回復して。これこれもう来らんないじゃん。来られねえだろ劉備。はい、五行総国。これがね、相性を考えたバトルなんですよ。はい、一発。はい、惜しい。もう一発。よし、これでもう削れる。これで削れる。やばいやばいやばい。いや、もうやめてくれ。俺のトゲでおとなしくしてくれ。ドン。よし、終わった。これは相性勝ちだね。完全に相性を予想した。それがぶっ刺さったわ。完全に刺さった。今炎症来てたらよく分かんなかったけど、劉備はドラゴンだからね。青龍だから。
木には金が効く。金鍛えといたおかげだな。やっぱり設置型の属性はかなり相性いいな。呂布の時も思ったけど、氷が炎に刺さって相克してたけど、めちゃくちゃ相性いいわ。分かった私は。しかも規制の最大値多分削ってたと思う。これは編集中に見ないと分かんないけどね。死す時は同じ。桃園の誓い。運長、液徳と総ちぎり、ようやく世に出る機会を得た。奮闘虚しく私は多くを失い、命さえ落としかけた。なれど、失意の底でも最後まで失わなかったのは、仲間を信じる心。信じる心に応えてくれたそなた、そしてこれからも増えゆく絆のために、私は再び前へ進もう。青龍、青龍が進化した。なんかもう短役以上にとんでもない力を収集してる気がする。主人公やっぱり元に戻った。気づいたか兄貴。やっぱり物が違うんだな。星は落ちない。そなたと兄弟の強き者にはこの身の容器を沈めてくれた。この生涯忘れぬ。いつか礼をさせてくれ。じゃあ花見なんかどうだ。いい場所知ってるぜ。それはいい。だが戦いはまだ終わっておらぬ。炎章は妖魔の軍で全土を従えようとしておる。そういや関東の空が変だったな。ありゃ炎章の仕業か。この暴挙を止められるのはそなたしかおらぬ。この場は我らに任せて曹操殿の元へ戻られよ。炎章の野望を全力で打ち砕かねば。次が炎章か。志と絆。孫策。剣。孫剣。これで狙いは定まった。やつの首を取りに関東城へ乗り込むぞ。ほう、それがお主の出した答えか。うん、浮きつか。うわ最悪だ。てめえこいつ姿変えられるのか。うわ分かったこれ。一人得られればよい。孫権だけでいいってことか。うわ史実が史実の通りだ。父や兄と同じ鉄を踏むか。さてお主はどうする。孫権。孫策の運命は浮津に止められる。かなわないんだ浮津には。出た俺。また命を救ってしまったな。賢い馬だ。ここまでリチートはな。ヒルムだ。ここで炎章を打ち戦を終わらせる。最終決戦ではないんだろうな。孫策撃たれたか。浮津に。いやこれ分かったわ。下なめずりしてたの孫権じゃなかったのか。もしかして玉璽取った時にあそこに孫権いたの実際おかしいもんな。もう別のところに向かってたわけだから。でも別に玉璽使う感じじゃないのか浮津は。玉璽を利用してみたいな、そういうことはやらないんだな。
そうじゃねえんだ。ということで、脈打つ養生。お、足りてる。まあ、副戦場が、3つ多すぎんだろ。さすがに10時間ぐらいぶっ通しでやってるんで、お休みしますか。もうパフォーマンスが落ちてる。いやでも、劉備戦の毒は冴えてましたね。よかったです。いい戦いができました。ちょっとね、お試しで、呂布の意志を継いでみました。重たいんだけどね、ステータス、こんな感じで。まあ、土徳である程度装備重量はカバーして、本当は水曲げたいんですけど、これね、水補正を意識するあまり、土に触れないときついので、まあ、こんな感じでやってみます。とりあえず、副戦場である程度試して、あ、なんかいい感じだなと思ったら本編で使っていくし、なんかいまいちだなと思ったら、戻します。孫権に戻します。では、副戦場、トリス殲滅戦。炎将軍に潜入した患者から重要な情報が届いた。炎将軍の兵糧庫はトリスにあり。曹操はこの機を逃さず決死の奇襲を仕掛けようとする。じゃあ行きましょう。炎、おら、燃やせ。いまいち。おい、使い心地悪い。使い心地悪いぞ。おい、助けてくれ。使い心地悪い。え、ちょっと、酔わない酔わないなんか、おわ、強いの来た。いや、もう、やべえな、これ。ちょ、やべえ。ちょっと、お前ら、消えろ。うーん、微妙。え、マージきついんだけど。武器。武器の威力上がってるんだよ。だから武器を使わせてほしい。いってもうお前ら、いい加減にしてくれ。これ弱い。酔わないこれ。ザン。きちぇ。帰るわ。俺、戻す。戻します。俺は、孫権の意志を継ごう。ちょっとこれ使ってみよう。突進。そして、青龍。さらに、突進。ダブル突進システム。完成。よし。やっぱこれだな。ちげえわ。使い心地がちげえ。これしか勝たねえ。薪を携える。あ、なるほど。弾薬を燃やしに来たのか。てっきりボスみたいなのが現れるのかと思ったら、そういうわけではないのか。おら！ブギウギ。まあでもなんか、なかなかに強い奴らは集まってるな。タコ死んだマジかよ。やべ。マジ。よし。終わり。ダーン。危ない危ない。まさかいっぱいすると思わなかった。いっぱい土地。陳と壁じゃ。九州を失った長領はその心を未だ整理できずにいた。戦場での迷いは猛将も殺す隙となり得る。この迷いを断ち切るべく長領はかつての敵と刃を交える。ということで。また？え、待って。長領って普通に超強くなかった？あれ、またやんの？え、きつくね？ちょっときつくない？これ。ちょっときつい可能性が出てきました。ゴリ押しできる？ゴリ押しできなきゃ俺はもう、引いてませんよ。いやー、これ、ボス戦だ。またボス戦じゃん、これ。きついわ。きついわ、ちょっと。せい。はい。あの時、弾けなかった。それを弾く。いて。OK。一発目カウンターはないと分かっている。これまずいな。屈指、俺が屈指そうだ。一発。カウンターなし。マジ赤だけ受けてればいいか。OK。ガチで赤だけ受ければいいゲーミング。最強だからな。惜しい。これは届きそうだな。届け。あ、最悪。最悪。士気下がっちゃう。ここ。マジ？よし、待とう。余計なことせずに待ってるのが、マジで吉だから。はい。OK、半分。半分ってことは、本気だな。本気来るぞ。これも受けなきゃいっか。しっかり待って待って。これだけは受けざるを得ない。これだけ受けざるを得ない。うわ、今のし。くそ。相手の方が溜まってんな、今、規制。まずいですね。
はい。で、これカウンター来る。来ない。来た。いいよ。とんでもない弾き。一応回復。もうそれほど恐れてはいないぞ。はい、一発。来い。はい、オッケー。これは、即、絶脈。いやー、土が、なくなっちまう。オッケー。少量こんなに弱かったか。よし。相手の規制が溜まっている。ここは俺も、しっかり、水を蓄えて。一撃。ダメか。やべ。あぶねえ。それ怖すぎるだろ。マジ、カスターゲーとんでもないダメージくんだけど。早く赤赤赤赤。赤で来い赤で来い赤で来い。はい。一発入れて。もう一回赤で来いよ。卑怯者が。卑怯者目が。ほら、青龍。アスカラングレ。よし、回復。穏やかな領域。で、これを使って。うわい、うわい。いける。オッケー。オッケー。さすが、うわー、ちょっと足りねえ。うわ、ちょっと足りないのきついな。あとわずかなんだから。よいしょ。はい、オッケー。ジ、エンドオブザワールド。ふぅ、一発いけた。危ね危ね。これで一発いけなかったら対応できてなかったってことになる。ご相手、感謝。ボスもっかいはきついよ。泣く子も黙る武勇。目の当たりにしもうした。だがこれが本物の力だ。ということで危なかった。めちゃくちゃ危なかった。最後がシュガー公平。無数の妖魔を要した炎症軍の難関により、甲賀地帯全域の攻撃は途絶えた。仕入れ先を失った主家は、素材の調達に苦心してるんだった。お？これしかも、報酬やばいね。強化アイテムだ。これをやって強化素材ゲットして、最大に強化していけよってことが、主家のため。で、それは、核なる上は自分のためだから。あ、お前は、まだ探してんだ。亭主、それはいないだろう。また？まあいいけど、ちょっとぐらいなら。早く見つけてこいよ。こんなとこいるわけないだろう。こんな、魑魅魍魎がバッコしてる場所に。これ落とせそうなの、ワンちゃん。ワンちゃん落とせそう。俺も変な場所来ちゃったし。よいしょ。ダーン！ほら落とすな、鉱山。終わっちゃったー。やべ、表記集めてんねー。あら、まだ上場ボンはないのか。あ、防具か。もうこれいっちゃいますか。はい。よし、来た。最大強化。ちなみに最近ちょっと戦術悩んでますね。なんかボス戦で使ってる戦術は、戦術のせいで若干さ、規制がもうなくなっちゃってすぐ規制ドーンのダウンになるじゃないですか。まあ、それを良しとしてるんでいいんですけど、まあ本当にいいのかなっていう。なんかもう初手だけつけといて、あとは、もっと使いやすいというか攻撃的に使えるような、もしくは一個どれか使ってあと攻撃的みたいなのでもいいのかな。それじゃあ脈打つ養生行きましょう。炎症を要する妖魔の大軍勢に対し絶望的劣勢に立たされていた曹操軍は、白馬と炎心の勝利を弾みとして攻勢に転じ、炎症に奪われていた関東奪還へと突き進む。だが炎症は呂布から奪った大量の弾薬を用いて攻戦。その背後には浮津の影もちらつく。大陸全土の命運をかけた決戦が今始まろうとしていた。今は書いてなかった。なんか、ラストもしかして。まあでも、最後炎章を打って終わり。まあ、全然ありそうだな。炎術はどうした？そういえば孫作の話あんまなかったな。で、DLC、確か第2弾とかが孫作の小覇王みたいな感じだっけ？多分そのあたりの話、要は孫作の躍進。はかなりあるんですけど、その辺の話は DLC ってことかな。あ、表記見える。いいね。表記マップ表示、マジ最強じゃねこれ。感心する援軍兵の手記。見よう。ようやくあの壁歴者の設置が終わった。もともとは曹操軍が開発した工場兵器だそうだ。
これを両軍が戦ってる最中に撃てと。上の連中は行かれてるな。棒、いいね。棒火力あって、なんか威力高いし、威力高いし、リーチもなんかあるし、あとそこそこ早い。大土よりいい感じ。完璧。おら、あ、規制いいね、普通の。普通の規制いいな。いいね。いいね、使い心地いいね、棒。早い、出が早い。あ、いい物見つけたかも。使い心地がいい。なんか、大野は結構使ってて、重いなーって思いながら使ってたけど、これ軽いわ。軽くて、そこそこいい火力持ってる。ちょっと気に入った。まあ、武器はそんなだな。いや、でもこれやっぱ最強すぎだな。すごい、これ、なんだこれ、妖魔の塊か。なんか出てる。発射する？これ発射したらさ、敵生まれてなかった？これ使って、あの雷神枯れってこと？あり得る。はい、いただきまーす。だったら毒、食らっとけ。毒いい感じだな。はい。え、毒良くない？終わり。大したことないじゃん。開くんだ。旗奪ってと。まあ、まずはこの戦場一旦制圧しよう。完全に。完全制圧しよう。こいつマジで毒に弱い。金使えば雷がなくなる。本当に五行総国は理解して使ったらめちゃくちゃ強いわ。そして表記が表示されるアクセサリーのおかげで逃すこともないし。ここまではいい攻略ですね。抜けのない攻略です。これで城内侵入か。もう容器にまみれてるよ。こんな足場あっちゃいけないでしょ。城も崩れてるし。なんかそこそこの中ボスオールスターだな。この毒沼強くね？なんかこの毒沼、多分強いぞ。多分強い。どっかのドトン読み沼の700倍ぐらい強い。炎章軍四角の手記。弾薬の矢で曹操軍の大将伊予。敵軍を混乱させ味方の時間を稼げたと。生地弓矢の腕があるばかりにこんな役目に。射抜けば曹操軍に殺され、外せば炎章に殺される。炎章め、善人ずらして死んでも呪ってやる。もう炎章呪うしかないんだよ。呪い呪われ、腐った世界になっちまった。どれか一体動く。感じてもない。一個動いた。でもこいつ脆いんだよな。すぐこっち規制溜まるし、脆いし、もうカモだね。ほら、これパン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 打っていけばもう規制溜まるでしょ。溜まったらこれで終わり。はい、オッケー。崩して終わり。あ、ここあれだ、さっきの門だな。開こうとしたけど多分開かなかったんだな。これはうーわ、ダメだ。ここはやばいわ。もう少しだな。もう少し。もう少し、なんか表記かなんか見つけてからな。こっちにも道あるし、こっち見て、多分表記の一つや二つあって、もしくは軍旗があって、より戦いやすい状況を作ってからだな。あそこは絶対ボスラッシュだ。炎章軍の先方には矢も取らない妖魔がいた。圧倒的な力の前に俺たちは降伏するしかなかった。捕虜となった俺たちはその夜、恐ろしい音で目覚めた。外の地形が変貌し、妖魔が湧き出たんだ。なんてことだ。俺は冥界の光景を見ているのか。矢も通らない妖魔。めちゃくちゃ硬いやつが、いるってこと？おい、この下に表記があるんだ。行かせてくれ。建物の中だな。おー、いい。素晴らしい。こういうのがまっさり見つかるから素晴らしいよ。このアクセサリーやっぱ最強説あるな。優雅たれ。常に優雅たれ。はい、オッケー。まあ。じゃあ、置き攻め。おい。はい、毒。来られるかい？この先に。来てみろ。カバネだ。この回復の本数であんまり行きたくないですけど、まあ、背に腹は変えられん。行くしかあるまいて。行きましょう。あ？あ、お前か。よし、最大ための絶脈。よし。そーら。さあ、カバネだ。トークと味わえ。そして、はい、ドン。いいよ。悪くないよ。悪くないよ。悪くない。めっちゃいいよ。むしろめっちゃいいよ。お、余裕なんだが。ゴーエツ。お前、対応したよ。気づいたら対応できてたな。よし。で、ここに軍旗あるけど、これは、なんかちゃんとしたショートカットになるんですけど、うまっ。あ、俺、もう最大強化いけるわ。これ固定と最大強化行くべきでしょ。ここが開くってことか。ドン、軍旗。座りたくはないよね。ただ、
ただ座っちゃうとさ、全てが無に帰すから、一応表記逃しはないと思いたい。軍旗を逃すはずもないので、オッケー、もう行こう。やべ、31万戦機溜まってる。早く消費してえな。やっぱ死なないからね、士気も上がっちゃうんですよ、おのずと。丁寧に敵処理していくともう死なないもんな。面白いね、寄り道してリスクになるんじゃなくて、寄り道してリターンが大きすぎるっていう、このゲームの特徴。いいと思います。探索した人が報われるシステム、いいと思う。探索してもさ、なんかしょうもないアイテムゲットして終わりみたいな、そういうんじゃないから、ちゃんと身のあるアイテムがゲットできる。士気ですよね、士気。士気がとんでもなく高く保てる。え、まさか俺軍旗逃した？軍旗並びに表記逃してる。この先がないとこれ成立しないぞ。これ結構探索してたと自負してるんだけど、これ炎章いそうなんだけども、超本丸衆やばい。マップに表示はされてないな。マジ？え、逃したとしたら超前半エリアだな。あ、あった、あそこに1個ある。え、軍旗逃したの、もしかして。 OK、 表記はこれで OK、 バッチリ。ってことはアクセサリーは変えていいな。え、マジ、軍旗逃しはほぼほぼありえないから、これね、可能性としてはまた、顔料文集のところ、システムかな。こっからまた、なんか馬で移動します、システムか、もしくは、ボスが二人いる。てか、ボスが二人いるか。って可能性高いな。では参りましょう。はい。はい。そして、はいと。来るか。誰が来る？誰もいない。炎章来たか。それで追い詰めたつもりか。はい、追い詰めました。見くびられたものよ。ずいぶん気を大きくしてるな、弾薬で。力に溺れていると見える。よう滑るわ、力。結局弾薬。浮津に踊らされている。うわ、玄武だ。炎章、お前が玄武か。あ、やっぱり金だな、これ。正解だわ。呂布だったら、俺が呂布だったら。スライディング、ナイススライディングだ。ヘビ、カメ、来い、炎章。危ね、ホリ。まさか、複数属性を抱いている。可能性ある。うわぁ、氷かよ。氷だとしたら、木だな。硬え。硬いっす。炎章さん、硬いっす。ただ、動きが、鈍すぎる。そい。OK。痛いよ。よし、これ一回回復入れとこ。なんだそれは。もう何やってるかわからねえ。総国されちゃってるな。いや、今惜しくね。今タイミング良かったよね。はい、これは一発いって、よいしょ、これあたりかけとくか。なんかもう近距離ゴリ攻めしてるけど、これが許されてるという異常事態。異常事態ですよこれ。はい、オッケー、青龍、アスカラングへ。はい、オッケー、さすがにタイミングは見させていただきます。よし、工業総国。炎か、無駄だね。よし、一気に近づいて。はい、はい、おい、はじけ、全くはじけ。何それ、それやってても 何も得られないぞ。炎章、それではお前は天下を取れない。弱すぎる。炎章、なんかあんだろお前。いや、でもアイテムゲットしたってことはこのフェーズは終わりだな。ただもう一体ボスは出そうだ、この弱さは。でも共鳴した？炎章、お前。やはり力がなかった。力なき王だった。仁者として知られ、幼き頃の憧れであった我が父は、無情にもわしを里子に出し、不死の縁を自ら絶った。
猛徳と出会い、人との絆に価値を見出しかけたが、燃える都を前に仲間はわしの元を去り、淡い夢は再び打ち砕かれた。器ではなかったか。頼るべきものとして残されたのは赤き輝きがもたらす力のみ。その輝きが尽きるまで抗っても勝てぬとは。真の絆とは核も強く美しいものであったか。来い玄武、四神の力最後の一つ。そうか、お前が持っていたのか。礼を言わねばならんな。そうそう、もう遅く遅いぞ。はよ天下に絆の価値を示さんか。本所よ、天の星になりわしを見守ってくれ。ここの弾薬は兵をよこして回収させよう。あとは任せた。まだ終わっていない。邪竜か。なんか険しい。終わんないよね。だよね。だと思った。だと思ったよ。俺が軍旗逃すわけはないんだ。いやー、弱かったな、炎章。めちゃくちゃ弱かったぞ。何も起きなかった。